これは虫っこがいると。ちゃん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 。ほら、ちょっと行くね。僕もね、行きたい。虫にかかりそうなんで。スプレーする？大丈夫。役だよ、これ。困ってると思う。下がってここで。虫取れるの？いるよ、絶対。痛いよ。痛いよ。これ。帰りはバスだね。帰りはバスで帰ってくる。やばい、匂いがまず難しいよ。ね、やばい、自然。めっちゃ綺麗。トンボいそう。そこやし。そうだよね。今よ。すみません。ありがとう。熱コームみたいな。
ゃないとこ行くんですよ。そういうことね。ほんまにあったらね。悪いね。確かにそれは。それはそうだ。あれだらけでね。私は今日初めて。そんな。
かわかんないな。いいのかもしれない。仕上げな。さっき強くない？公園を目指してみよう。何段くらいあるか
そうそう。